マカロニとパスタソースレトルトです。これはビーガンのカルボナーラ風ってやつなんだけど、カルボナーラっぽいかって言われるとよくわかんないけど美味しいです。お昼を食べてテントを片付けて2時半になりました。素晴らしい景色もとりあえずは見納めで、これから帰ります。また来たいな。ライチョウに残念ながら今回も会えなかったので、次回はまたライチョウを探しに来たいと思います。目標4時行くよ。3度目の巻き道です。荷物が重いとやっぱり岩場はちょっと大変。巻き道終了です。第7チェックポイント宝剣岳、宝剣山荘通過です。さあ、こっから一気に千畳敷駅まで下りますよ。この時間は登る人があまりいないから立ち止まらなくていいので結構楽です。なんか最初宝剣の下りがすごい怖かったんだけど、なんか今日全然怖くないの。山の上にも5年ってとこかな。ずっと山の上にいるわけじゃないけど。あー、コバガニが見える。よし、下り切りました。登山道はここまで。あとは千畳敷カールのお花畑を歩きながらロープウェイまでもうちょっとです。いよいよゴールのロープウェイ駅がちょっとずつ近づいてきました。なんか登山道が終わったらやっぱり平地だから足がすごい軽く感じる。着いた。みんな頑張りました。お疲れ様でした。出し切った感。到着。よし。ありがとうございました。素晴らしいお天気と素晴らしい景色、ありがとうございました。ありがとう千畳敷、またね。大変お待たせいたしました。